せーの、レッチューゴーチューチャンネル、今日も治安がいい。笠井智美です。大谷ありさです。宮野原咲です。わー、今日はなんと、女優の、共演者の友達でもある京香が、大阪に、帰ってしまうということで、なかなかねいつもみたいに頻繁に会えなくなっちゃうから、サプライズでディズニーサプライズしようよってことで、ありさが2人でディズニー行こうよってことで京香を誘ってくれてるんですよ。しました。ね、だから今京香はアリサと2人でディズニーだと思ってるんです。そこに私とサキちゃんが合流するっていうことで、4人で実はサプライズでしたっていう、ドッキリを仕掛けたいと思っています。どんな、リアクションをくれるのか楽しみではありますが、やっぱね京香が帰っちゃう前に4人でディズニーの思い出をしっかり今日は作って帰りたいと思います。では京香を待ちます。京香が待ち合わせの場所に今、来ないので、ちょっと離れた場所から隠れています。こっちから来そうで怖いんだけど。みんな大丈夫でしょ。おびえ。ナイス友達。多分私の YouTube チャンネルになります。イエーイ。本当にマジでちょっと痩せてくればよかった。嬉しい。今日は一日楽しみましょう。よろしくお願いします。超いいリアクション。よろしくお願いします。イエーイ。ドッキリ大成功です。めっちゃ嬉しい。イエーイ。今日は一日楽しみましょう。イエーイ。確かに4人だった。確かにずっと伝われずに。確かに。まだやばい。ミュージカル女優たち、すごい動きがそれっぽいです。はい、すごいすごい。わー、天気もいいからすごいわ。もう今に戻れそうよ。嬉しい嬉しい。 Open eye Feel the waves cut through me Hypnotized By the sounds I'm breathing inHold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. 乗りました。楽しかったよ。楽しかったよ。叫びすぎたよ。みんなで叫びすぎて喉を大事にしようって話してます。最高。喜んでくれています。からの喜んでます。見守る姉って感じだよね、いつも。体重制限ないのかな。体重、あ、これね。なんか私も体重制限だいたい2人がさ、いつも会話噛み合ってないからね。全然なんかもうどっちも全然さ、会話がさ待ってる時よ。なになに、私がいい子だよ。嘘っぽいな、嘘っぽいな、嘘っぽいな。なんか勝手にだけどさ、すごいなんか性格悪いイメージが
いや、わかるよ。始めよう。お母さんだよね。私もそう思ってる、いつも。いつもそう思ってる。うん、私ってそういうイメージあるなっていつも思ってる。人生ってね。いろいろあるけど、ね。いろいろあるよね。頑張ろう。地図はないよ。地図はないけどさ。心のコンパスに従って。たくさん旅をしていきましょう。本当に。大食いそうだもんね。ずっと食べる。ランチランチ。みんなしっかり食べまーす。しっかりだよ。乾杯しましょう。わー、乾杯。おFeel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. いや、取られてた。取られてた。いいよ。いい感じですよ。欲しいね、あの子なんか。何を見てるんでしょう。ちょっと危なそう。え、ミッキーさんいた？ちょっと危なそう。じゃあミッキーさんまだ見てない？あそこミッキーさんほら。え？行きたくないんだよ。手の人も行きたくないんだよ。何気に恥ずかしくなっちゃった。本日の主役。あ、かわいいかわいい、漏れてる。京子寂しいけど頑張ってね。ねえ、静かに。何なのね、この人は。こういう時だけ出てくんのよ。基本出ないくせに。こういう時だけは頑張って出てくんのよ。幸せです。何言ったらいいか分かんないんだよ、この人。友達、おったみたいです。いるのよ。いつでもいるよ。大阪も遊びに行くよ。ありがとうございます。はい、撮ってください。撮ってありがとうございました。ありちゃんです。さきちゃんです。ともみです。かわいい。さっきまでやりもしなかった。動画仕様でございます。みんなこっち向いて。ありさちょっとならん、動いてみて。寄せに行ってよ、ともみ。寄せに行ってよ、努力が聞こえる。似てた似てた。さあ、あっという間に一日が終わりました。楽しかった。もうさ、2分と黙ってなかった。確かに誰かが喋ったら誰かがもうそれに乗って喋ってっていう。なんならセンターのトイレの時だけだった。もう本当トイレの時だけが黙った時。あともうずっと喋ってました。本当に楽しかった。あっという間でした。じゃあね、今日からすぐには会えなくなっちゃうかもだけど、大阪でも頑張ってください。ありがとう。ありがとう。大好きだよ。バイバーイ。